日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。はい、というわけで先日ファミリーマートでお芋掘りをしてきたということをお話したんですが、その際にまだまだ食べていない商品があるのでまた食べたいですねと言ってました。というわけで今日は買ってきましたよ、ファミマのお芋掘り第2弾。今回食べていくのは紅はるかチップス、紅はるかのクリーム大福、紅はるかのフィナンシェ、紅はるかのパウンドケーキ、紅はるかのドーナツ、紅はるかのバウムクーヘンと、なんか紅はるかばっかりですね。焼き菓子には紅はるかが一番合うということなのでしょうか。これは相当な自信がありそうですね。ではまずですね、こちらのクリーム大福に代表として顔を見せてもらいましょう。焼き芋あん、果たしてどんなあんなのかな。おー、紫色ですね。やっぱピンク色か、まあいいか。ではわー、ひっついちゃってる。まだ熱いから溶けたのかな。まあ、ちょっと白い粉もついていて大福って感じがしますね。ではいただきます。チャンネル登録よろしくお願いします。ファミマの焼き芋掘りっていうよりは、なんて言ったらいいんだろう、紅はるか掘りですけど、しっとりしていたりパリッとした音も聞こえたりと、いろいろ楽しめて美味しいです。さつまいもに限った話ではありませんけど、お芋ってどうしてこう調理法で硬くも柔らかくもなって、口の中の食感もまるで違ったものになる不思議な食べ物なんでしょうね。こうしたものが味わえて、しかも体にもいいってなると本当に嬉しいと自分は思います。今年もいろいろさつまいもに限らず秋の味覚いろいろ食べてみたいですね。ただ毎年スイーツばっかりもあれなので、今年はどうしようかな、キノコとか鮭とか、あとサンマとか、そういったものも食べていきたいと思ってるんですけど、やっぱりスイーツいっちゃうんだろうなって思ってます。おっと、商品解説を忘れていましたね。この後すぐにやります。ごちそうさまでした。最初に食べた紅はるかのクリーム大福は、紅はるかの優しい甘さが広がる焼き芋あんが美味しかったんですが、クリームは今まで食べてきたクリーム大福ほど存在感がなかったですね。あんが、まあ、主役を超えないっていう意味ではいいのかもしれませんが、もうちょっとクリームが多くてもいいよかったかなと思いました。で、次に食べたこちらの紅はるかのフィナンシェはサクッと程よく薄さのある生地で、口の中にちょっと音のようなものを感じられて、その後に追いかけてくる紅はるかの甘さは良かったです。で、次に食べたこちらの紅はるかのドーナツ、こちらは何だろう、以前レビューしたことがある片揚げリングか何だったかに近いドーナツで、結構固めなんです。だからサクッという音がフィナンシェよりもより強く感じられて、紅はるかの優しさを口の中に広げてくるのにちょうどいい噛み具合を出している。何回か噛むのに必然的に甘さが広がってくるんですよね。一方でこちらの紅はるかのバウムクーヘンは生地がしっとりしているのでスッと歯が入ってそれはいいのですが、焼き芋の甘さは少し控えめかなと思います。もうちょっと名前にあるので主張してほしかったですね。これはこちらのパウンドケーキにも言えます。何なんだろうな、まあ美味しくはあるんですけど、もうちょっと紅はるかが前面に出てこないとどことなく名前負けしているような気持ちなのが少し残念です。で、最後に食べたこちらの紅はるかチップス、カリカリという心地よい音と同時に口の中で優しい甘さが広がってきて、いわゆるポテトチップスとはまた違った美味しさ、何でしょう、薄く切った芋けんぴのようなイメージでしょうか。なんかポテトじゃがいものチップスとはまた違った美味しさがあるのでおすすめです。今日食べた中だと最後に食べた紅はるかチップスがカリカリという音と優しい甘さが程よくマッチしていて一番美味しかったので、代表として
と5点とさせていただきますね。それでは桜宮すっとこどっこいバカバカにお花見の席の下でバカなことやってる人たちが集まってるのでしょうか。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演、本日の演目はお楽しみいただけましたか。チャンネル登録、コメント、高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。